また強くなった。剣にあなたたちをこの木灼熱の炎で全てを飲み込め。勉強した甲斐があったかな。
レイガルト。もっと力が欲しい。これに耐えられるか。そこだ。これに耐えられるか。じゃあ受けてみなさい。じゃあダメ。これに耐えられるか。これで終わりだ。ネオン様。かの者の剣となれ。かの者の傷を癒したまえ。大地の牙よ、食らい尽くせ。
ちを癒したまえ。